かけばいい。新たなステージは神に挑む場所。情熱猛烈ダイナミックレッツゴーゴー。大パニック負けると強くなる。身の程知らずには後悔とか限界とかないもん。そうです超絶ダイナミックレッツゴー Yes 連打機か見せて武者震い。すげえことが待ってるんだぜ。かけばいい。